どうも、ひききたかてです。皆さん、成人式の思い出ってありますか？成人式って大体寒かったりして、風邪とかちょっと風邪気味ですいません、くしゃみとか出ちゃったらすいません。私成人式あの、成人式なんですけど、僕48代、28年前なんですけど、自衛隊で、生まれが千葉なんですけど、新潟の新発田駐屯地にいたんで、新発田市の成人式に出たんですけど、友達が一人もいない。よっしゃ